今回は東芝の洗濯機ですね。割と簡単なモデルなので、ざっと流れだけ、あと注意点ですねを、お伝えしますので、一回家でやってみてください。まず使う道具なんですけども、こちらは専門の工具がいらないので、ドライバーインパクトがあれば楽なんですけど、インパクトとかとここを外すのにこういったハケみたいなものがあるとより便利です。マイナスの薄いドライバーでもいいですし、ここは家にあるもので代用してもらえたら。で、あとはですね、この中を見てもらって、洗濯機の底ってこういうパルセーターっていうプロペラがついてるんですけども、これを外したとこに 10mm のボルトがついてると思いますので、それを外す工具ですねも、一緒に用意してます。そしたら始めていきます。まずですね、東芝の場合、このモデルの場合ですね、ネジがここにちょっと見えにくいんですけども、上からカバーがかぶさってまして、こちらを開けてもらえたらここにネジが出てきます。で、左右対称なのでこれは一緒ですね。このカバーも、濡れずに置いといてもらったらまたくっつけることができるので置いといてください。あとはですね、こちら後ろですね、モデルによってネジの位置とかが違うんですけども、この東芝の場合は見てもらって分かる通り、後ろこちらですねの2点になります。今外していきます。少しだけ違うモデルもあるんですけども、このモデルはネジが全て4本とも一緒なので、分別というか置いてもらう時に場所によって分けておいてもらった方が分かりやすいかなと思います。これやったら外側、中外した時にまた中側の部品って言って置いといてもらったら分かりやすいかなと。で、開けていくんですけども、これ引っかかってるだけなので、もう開くのは開きます。で、今ちょっと感覚がわからないと思うんですけども、ちょっと何かつっかえてるような硬い感じなんですね。これっていうのは、ここに配線が止まってまして、本来ここが壁であると思うんですけども、傾けてもらったらこの後ろ側に配線が止まってたりするので、インシュロックとかこういうもので止まってたりするんですけど、それがきついと開けにくかったりします。東芝の場合でここまで垂直ぐらいまでだったらこのままでも開くはずなので、このまま削してもらって、ここにこういう部品がついてるので、これを割らずに、気をつけてもらって開けてください。これがこっちについてるものもありますし、位置は様々なんですけど、パッとめくってもらってこれがあるなっていうところを慎重にお願いします。さっき言ってた配線がこの辺りですね。また改めて説明するんですけども、給水を感知するホースであったりとか、こちらが電源のホースであったり、こういうインシュロックとかで止まってるので、ここを裏側開けてから、切ってもらったらここがたわみますので、もっと緩く開けれます。ただこのものに関してはもうこのままでも層を取り出せますので、もうこのままでいきます。東芝の場合ですね、まずこれを開けてもらったら、この洗濯槽の上にこういったものがついてます。洗剤受けとかですね。これがネジで止まってるタイプもあれば、こういったプラスチックの引っかかってるこういう部品で止まってるものもあるので、かかってるとこを順番に外していきます。結構ね、ここに洗剤のカスとかが溜まってたりとかカビが入ってたりするので、こちらも後で洗ってもらえたらと思います。内部ですね、このように次はこのプロペラをパルセーターを取っていきます。中のネジなんですけども、プラスドライバーで入れて回してもらってもいいんですけど、穴がねちょっと舐めやすかったりするので、ここのサイズとかドライバーのサイズをなるべく大きめのものを、もしくはマイナス使って開ける方がネジが舐めにくいし力も入るので、この辺りはあらかじめやってもらって、力が入りづらいな、取りにくいなって時はそういう風に調
でお願いします。これはいけると思うので、ここまでちょっと浮かしてもらったら、結構このままこう硬くないやつやったらスポッと取れるものが多いんですけど、今回は取れないので、ここにワッシャーとかもついてるので、スプリングのここをなくさないように気をつけてください。持ち手がこの状態だとないので、なかなか難しいと思うので、穴にこういったものを差し込みます。どこでもいいんですけども、なるべく対象に力が加わるようにネジを入れてもらって、でこのままスポッと取れます。ここのパルセーターが固着してて取れないものも多いので、もし心配でしたら一番最初にここを取ってもらって確認した方がいいかなと思います。もうダメなものは、例えば CRC を振って1日置くとか、なんか手はあるんですけども、結構それをしても取れないことも多いので、もう臨機応変にお願いします。次ですね、これをめくってもらったら、パルセーターをねめくってもらったら、中にボルトがあるんですけども、見えますかね、めちゃくちゃ錆びてるのであれなんですけど、これが 10mm のボルトになってます。これが全部入るようになってますね、10mm で。錆びててボルトが頭がなくなったりとか、そういうものも多いので、ちょっと慎重にやってもらうのと、ボルトが折れたりしたらまた逆タップとかこう違う工具を使ってやらないといけないので、かなりロスになったりとか、最悪結構取れない場合もあるので、ここは慎重に手回しでもいいですし、ボルトが動くまで軽くというか、いきなりこうガーッと回すんじゃなくて、少しずつ回してカチッと動いたなと思ったら、一気に引き抜くようなイメージです。はい、これで今4本取れました。10mm のこういうものが結構普通に売ってるので、取り替えてあげてもいいかなと思います。そしたらこれでソーがもう見てもらったら分かる通り外れますので、外します。16年製なんですけども、まあまあ汚れてますね。これもあとは穴なし層とかであれば、こっちは汚れてないんですけども、あんまりこのプラスチックの洗濯槽ですね、こっちが汚れてたりも結構あるので、必ず取ってもらって両方洗ってもらったら、少しでも感染症の要素とかも減らせると思うので、なるべく分解できるものは分解してもらった方がいいかなと思います。でですね、この洗濯槽の仕組みとして、この上と下がこのネジでついてるので、ここを外すと上の部分が取れます。なのでそれも今から外していきます。外しておいたらいいかなと思います。ちょっと見えにくいんですけども、こういうものがはまってる底とか裏側っていうのがものすごく汚れてたりするので見えにくいんですけども、ここも爪があって、ここですね、ここを上にキュッと持ち上げてもらったらここが外れますので、ここよりかはまだマシですけども結構汚れてますね。ここまで分解できたら、あとは家にあるもので洗ってもらってまた戻してもらうんですけども、安く済まそうと思ったら、塩素系の方が落ちるので、キッチンハンディターであったりとかキッチンブリーチっていうのを使って一度洗ってみてください。はい。